はい、こんにちは。2022年5月21日です。さあ今日も、あ、そうだ、忘れてた。はい、というわけで、なんだっけ、タイトル画面を出す、タイトル画面一回作ったきりで、何にも修正してないんですけど、まあタイトル画面を出して作って出せるようになったと、そういうところですね。まあこれからなんとかしていきましょう。レノボ Y670 っていうのが発表されてますね。 13.3 インチ 2-in-1 のライゼンの5000だったかな。で、まあまあ安い、安めのやつということですね。無償版 G Suite が Google Workspace に移行してください、優勝の Google Workspace に移行してくださいとか言ってたのが、非営利ユーザー個人の場合はそのまま継続利用してもいいですよというふうになりました。つまり、なんつうのかな、無料の Google アカウントと同等のことは、まあこれからも無償版 G Suite でやりましょうかみたいな感じですかね。でも業務で使う人は Google Workspace 使ってくださいねというふうになったというような感じですかね。 MSI、 今週の MSI ですね。α15GF63 クリエイタープロサミット E13 かな。はい、出てます。ハッピーハッキングキーボードが値上げというニュースがありました。ちょっと値段が上がりますということですね。 Acer が Next Acer 2イベントをやって、その中でいろんな製品を発表しておりました。その中で勝手に注目するのがスパティアルラボの、あれ、ラガン 3D ですね。ラガン 3D の製品コンセプト D がこの前発表されましたけれども、プレデターでも、搭載しますよということが発表されました。そして、モバイルディスプレイの、ラガン 3D スパティアルラボ対応版がもう出ますよということが発表されています。その、モバイルディスプレイは6月、日本では8月に発売、8月くらいなのかわかんない。夏に発売するということだそうです。そんで、そのラガン 3D 製品の体験会を日本エイサーが6月にやりますよということを言っとるんで、興味のある方はエイサー情報をウォッチしてみてください。Amazon Fire 7、Fire の一番ちっちゃい製品ですね。それが発表されております。 CPU が強化されたみたいです。元 G52J5G っていうのが発表されています。4万円、実売4万円ぐらいでフェリカ対応、防水防塵で 5G 対応でっていう、日本でまあまあ安くって、使い勝手がいい、良くて、まあまあ信用できそうな会社が発売しているスマートフォンということになります。Pixel 6A がどうなるかというところ次第ですけれども、まあこういうの選択肢もありますよと、そういうことになります。以上、今日は終わりたいと思います。今日も結構サクッと終わりました。なんでこうあっちこっち見てるかというと、
カメラの向こう側にボタンが見えねえ。ポチッとなボタン押します。ポチッとな。